青年部の入部歴は、今ね多分1年経ってると思うんですけど、コロナになった時ぐらいで。どのような作業ですか？警備業です。特に例えば今やった工事であったりとか、店舗の駐車場とかの、交通誘導業務であったりとか、施設警備、銀行とかある施設の、まあ、ちょっと大型商業施設であったりとかの、出入管理であったり巡回警備であったり保安警備とかを主にやってます。で、今は盗聴器とか盗撮機械の発見で、発見と撤去とかそういったことも今やってるんで、はい、どのような強みがありますか？おそらくですけど、全体的な警備会社の平均年齢の中ではうちは多分若い方だと思うんで、まず一つ元気な部分っていうのと、対応力は結構強い方じゃないかなと思ってます。やっぱり地域に密着している部分があるんで、三田市であったりとか神戸市北区であったりとかは固定のお客さんがついて、趣味はね、コロナの前であればやっぱ飲むのが好きやったんで、定期的にみんなで集まって飲んでたりであったりとか、釣りとかゴルフとかそういったものが趣味です。子供とね、今遊んでる時間が意外と楽しくて、6歳になる子供と、この間2歳になった子供と、もう一人また仲間がいるんですが、子供といる時間はやっぱりゴルフよりかは楽しいかなっていう、はい、そんな感じです。これからの展望はありますか？ここも今でちょうど7年ぐらい経つぐらいなんですけど、まるっきり一人でスタートして、やっぱり初めのうちはずっと人が採用されて社員としてスタートする人がいても、自分の責任で自分の責任でと思ってたけど、信頼できる仲間と言える人ができてきてるんで、任せれる存在ができたっていうことで、これからは、きっちりその会社というか、一人でやるんじゃなくて会社として発展してみんなで成功していきたいなと思ってます。今後出会いたい人は、社業だけじゃなく、その青年部の集まりとかボランティア的なね活動とかを結構本気でやってる人っていうのは尊敬できるなと思うし、すごいいろいろ社会のことも考えて、そこはすごい刺激になってるんで、今後とも仲良くやっていけたらなと思ってます。青年部メンバーに一言。はい、お酒大好きです。楽しく過ごしたいとも思ってます。プライベートも含めて、いろんな活動に参加したいと思ってます。お酒飲んで楽しむのも大好きなんで、これから皆さんとどんどん初めましてをしていって楽しんでいきたいと思ってます。よろしくお願いします。